こんにちは。名古屋市営地下鉄桜通り線の上の道を歩いてきました。今回は今池駅から吹上駅、土木曽駅、桜山駅、それから瑞穂区役所駅、瑞穂運動場西から新玉橋までの6区間7駅で、約 4.5km の距離を歩いてきました。名古屋駅から今池駅あたりのオフィス街と違って、幹線通り沿いのマンションとか住宅街が広がっている地域です。バックに流れている楽曲はチャット GPT で作詞したものをスノ AI という音楽生成 AI で作成した桜通りラインというオリジナルの楽曲です。桜通り線のねイメージはやっぱり桜なので、バックグラウンドの画像もそれらしいものにまとめました。これも、C アートという画像生成 AI で作りました。地下鉄今池駅ですね。ここは東山線とね桜通り線とね交差している駅で、これからちょっと歩いて吹上を目指します。もうずっと一直線でね。そうだね。昨日まで結構寒かったけど、今日は暖かいね。だから中華料理屋さんって行かなかった。行った可能性が出た感じがするよ。でもなんかね、この辺はずっともうオフィス街だったり、お店だったりで、あと住宅街か。なんかうまそうなとこも結構あったりするんだけどね。もうでも吹上近いんじゃない？もうそろそろ7、8分っていうところかな。すぐそばに味噌煮込みうどんで有名な山本屋があります。これです。ちょっと暖かいと思って上のダウン脱いだらちょっと風が出てきたっていう、なんとも言えない。これ寒い。風が通る。山歩くときにはいいんだけど、風があってあんまり活動量が多くないときって結構寒いね。このパタゴニアの R1 エアフールにですね、吹上駅です。吹上駅から次5基礎を目指します。吹上って言っても、あんまりなんもないよ。吹上ホール。だからよく展示会なんかやってる会場が。距離はどうだろう ?1 キロぐらいかな。なんだかね、今駅からずっとこういう感じの道が続きますね。ここは昭和区になるんですね。もう太閤通りが中村区になるのかな。中区とかその辺通って昭和区です。しかし何もない広い通りだね。この音は何なんだろう。入って調べます。もうね、名古屋はね、路
どこに行っても道が広いです。まあ、農業平野、平たいところですからね。もうその辺、道は広く作れるんですね。非常に整備されてますね。これは他の県ではあまり感じない広さです。まだ歩き出して10分経ってないんですけどね。まあ、もうそろそろ5キロにも着くんじゃないかな。5木曽駅に到着しました。5木曽駅から次は桜山ということで、今までは雨が降ってまして、今日はこっち、うちの向こうは住宅街ですけど、表のところにね、商業施設とか病院とかいろんなものがあって、裏通りに入ると住宅地ということで、まあさっき、車道から今池とか、その辺からすると、まあ、その辺はね、オフィス街だったんで、名古屋駅から車道の方ですね。ちょっと雰囲気が変わってきましたよね、もちろん雰囲気がね。今日はね、雲一つない青空ですね。気温もね、16度、とっても暖かいですね。ちょっと汗ばむ感じですね、歩いてると。でも結構、交通量も多いね。桜山駅へ到着です。はい、では桜山駅から次の駅を目指します。ちょっと大きい建物って明治大病院だった。名古屋市立大学病院ですね。小学役所は5基礎駅まで上がってそのまま行ってるし、明治大病院、大学病院にも桜山駅からほぼ直結みたいなもんです。この方になって結構車道とかがあって歩道を歩いてる人が多いし、こういうオフィス街っていうのがあるけどね。この辺ってさ、前来たことがある。うなぎ屋さんかな。そこの2階行かなかった。そうか。名古屋市立大学のね、ここは石川橋っていうところがあるんですけど、そこにとっても美味しいうなぎ屋さんがあります。うなぎ屋さんの名前何だったっけ？富田。むちゃくちゃうまいです。それが名古屋の市立博物館のね、結構古いけどね。なんか前平和洋とかなんか見に行ったような気がする。この辺も向こうは住宅街です。まあ商店街っていうようなもんではないんですけど、商店街もだいぶ古いんだろうね。
桜が少し咲いてるね。ちょっとね、もう昭和っぽさが残ってる感じがしますね。上にね、アーケードがあって。今はね、もうマンションが多いよね、この辺はね。だからもう本当この辺は、マンションと住宅が多いね。あとは住宅ですよね。病院とか、マンションとかと比べたら全然違うね。10分15分回したら、やっぱり駅があります。はい、瑞穂区役所駅到着です。瑞穂区役所駅からスタートします。瑞穂区役所から瑞穂運動場公園西まで、ここもおそらく1キロぐらい、10分15分ですかね。横に走ってる道は環状線だそうです。少し曇り空なんですけどね。名古屋はね、平坦な道をただひたすら歩くっていう。表通りはね、こうやってめちゃめちゃ車多いんですけど、一本裏に入れば閑静な住宅街っていうことになるんだよね。いや、もうなんか地下鉄の駅が見えてきたぞ。1キロないね。地下鉄の駅のマークが見えてきました。瑞穂運動場西駅。道しるべとあるようにですね、パロマ瑞穂スポーツパーク、元、グランパセートかなの本拠地ですね。あとこちらから右の方に行くと熱田神宮、ここで2キロだそうです。もうなんかね、この辺見てると、ちょっと、街中というよりも、幹線道路は通ってるんですけども、住宅街ですよね、これ。ずっと。曇ってはいるけど、あったかいね。割とね、大きめな交差点が見えてきたということは、あの辺が駅の可能性がある。名古屋の地下鉄の桜通り線の駅、だいたい大きな交差点のところにあるパターンが多いっすね。着いちゃいましたね。新玉橋駅です。新玉橋駅へ到着です。新玉橋ですね。ここは名城線の最後の駅ということなんですけど、ここはもう南区になります。一本裏に入ると、少し古びた感じのビルとか、そういったのが残ってますね。お年寄り多いな。昔からの街っていうことですよね。今池駅から新玉橋駅まで歩いてきました。次はその先を歩きたいと思います。それではまた。さようなら。バイバイ。